が待ち望んでる街角アンダル幸せになろうよでもねタッチつかのマシンデレラガラスの靴抜けた瞬間また私は猫ちょっと待ってあんた誰なの嘘で言葉なんつも包んで澄ました自分が鍛えられないライライだって愛されるほど虚しくなるのこれじゃずっとその愛を受け取れないまま この度私かなでみみはバーチャルの姿とリアルの姿の両方で活動していくことを決意しました。私が筋書きを決めるの。ドラマチックじゃなきゃいけませんか。果てに転ばないと伝わりませんか。そうじゃなきゃ空っぽですか。やり過ごすだけじゃいけませんか。生きているだけでも偉くないですか。それだけじゃ不十分。アーティストとしてチャンスをもっと掴んでいくために必要な挑戦だと思っています。今後バーチャルの耳のことを V 耳、そしてリアルの姿の耳のことをリア耳って呼んでほしいです。壁に向かって叫び散らかした後悔したクソみたいな今に鎖かけた僕よ立ち上がれ鎖突き刺さった言葉さえ薬笑える日が来るはずださあここから逆転劇ビビるなそれのな茨の道から今見たら腰タンタンと態度貸し蹴ってバス赤信号青にずっと12月30日土曜日はミミと渋谷で待ち合わせと言ってきました。そちらの詳細をお知らせしたいと思います。それはこちらです。12月30日土曜日渋谷のライブハウスグリッドアット渋谷にてリア耳ワンマンライブを開催します。お分かりですか？お気づきですか？初めてのご対面です。本当にいつも開催しているオンラインライブだったり4月に行ったワンマンライブだったりそして今日のこのライブもたくさんの方の協力があって実現しました。ミミ一人の力ではここまで来ることはできませんでした。みんなとだからここまで来ることができました。今日を迎えることができました。最後の曲は思いっきりみんなで拳を突き上げて一緒に歌ってください。クレイジークルーさあ突き進めどこまでも進めいつか来る最悪12月30日グリッドアット渋谷
耳の歌をぜひ聴きに来てください。待ってるよー。